あの FM ギノワンのコマーシャルが可愛すぎてちょっとハマってるんだけど。先生気に入ってますよ。そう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 。なんかね、来月一緒に歌ってって言われたんだけど。友達一生懸命一緒に歌ってたよ。一緒にギノワン。ビコンシャスパラダイス。のお時間がやってまいりました。これまた1ヶ月ぶりの生放送なんですけど、今日いきなりすごい雨でしたね。雨でしたね。私今知らん顔しますけどめっちゃ濡れてるんですよね。知らん顔。ごめんね、そのまま車乗った。大丈夫です、大丈夫です。びっちょびちょで、なんか私が何かしたのっていうぐらい傘も持たずに車が持たなかったんですか。そうなんですよ。ちょっとこれお留守にしがちなので、あ、はいはいはい、お友達に頼んで車のバッテリー外してもらってたんですよ。はいはい。でFM ギノワンに向かうのに繋がなきゃと思ったらドーン降ってましたね。ドリフかと思っちゃいましたね。びっくりしちゃいました。はい、ということでお変わりありませんでしたでしょうか、マスミ選手。ちょっと黒くなりました。なんの子供の運動会応援して真っ黒になっちゃいました。はい、運動会シーズンです ね、はい、別に行くが過ぎなんてか泳いだわけじゃないないです、ないです。ないですね。余談なんですけど、はい、11月に私初めてうちの主人が沖縄にやってくる。そうなんですか。やってくるんですよ。でも泳げないですよ。あ、そうですね。もう毎日毎日楽しみだな、沖縄楽しみ。かわいいです。一体どこに連れて行けばいいのかっていう感じですけどね。チュラ海ですかね。またチュラ海ですかね。ちなみに何回行っても面白いですけどね。あ、面白いです。面白いですけどね。はい、年パス持ってます。はい、本当に。はい、もう月1回とか行ってました。そんな人いるんだ。はい、行ってました。でもお子さん小さいからね。あ、そうですね。はい、ちょっと私年パスの人はおかしいでしょ。月1行けるか行けないかですよね。私チュラ海の中に入らなくても結構楽しめますよね。あ、そうですね。オキちゃんとか、オキちゃんとかね、はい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 、亀さんもいるしね、はいはい、だから結構いい運動になりますよね。あ、広いですもんね、うん、はい、そういうダイエットツアーとかお客様と組んだらどうですか。あ題名がちょっと迷いますね。お金払わず歩こうみたいな。でみんなでこう週に1回歩くとかっていう。週一ですか。きついです、ね、ちょっと片道遠いんですよね。遠いですね。遠いですね。はい、はい、ということで、始まりましたビコンシャスパラダイスなんですけど、実はですね、先月の生放送、はい、うちの地元のお友達めっちゃ楽しかったっていうことで、はい、また今月もそれで行こうかなと勉強したいです。はい、ね、学びますか。はい、お願いします。はい、はい、ということで、では美容業界あるあるパート2という感じで、はい、いきたいと思います。はい、はい、先ほどね電話が鳴って出たんです。うん、そしたらお問い合わせの電話だったんですよ。はいはい。でまたまつげエクステのことなんですけど、資格が欲しいんです、
これまつげエクステの資格が欲しいんですって、結構ほらあのスクール情報誌とか見てても資格資格って書いてあるじゃないですか。はいはいはい、まつげエクステの資格って何まつげエクステの資格ないんですか。いや、なんか各団体いろいろなんかこう、はい、何級とかそういうのありますけど、はいはい、それを取ったとしてもですよ、まあ、これはご説明させていただいたんですけど、それを終了して合格したらあの友達のお家とかでもやってもいいんですか。どうですか。ブッブーです。ブブーですよね、はいはいはい、美容師免許がないとダメなんですよ、はい、じゃあ美容師免許取ったらお友達のお家でもいいんですかってやっぱり言われたんです。うん、もうすごいあの先月の放送聞いててって言われたぐらいだったんです。でいやそれは美容師さんでもダメなんだよっていうお話をさせていただいて、今回はねあの資格って何とか、あのまさみ氏はベルママンというあのサロンのオーナーさんで、うちのレンタルサロンも使っていただいております、はい、これのメリットで、あとは今回はお客様目線でこんなサロンのはちょっと危ないんじゃないとか、あのそういうサロンじゃなくてこういうサロンに行ったらいいよとか、あとちょっとさっきね始まる前に話したけど、はいはい、そんな資格ねえよっていうのね、私びっくりしましたないのかって思いましたそうなんかそんなのないよっていう話も含めてできたらなと思いますね、はいはい、ちょっと面白いですね、はいはい、ではまつげエクステに関しては先週のおさらいなんですけども、まず美容師免許があることが絶対条件です。うん、はい、まあ、いろんななんかの知らない、私も知らない団体とかもあります。そういうのがオリジナルにあのまつげエクステンションなんとかとかあるかもしれない、あるかもしれないけど、はいはい、その Q を持ってたからといって美容師免許を持ってなければあのお客様に、やってはいけない、はい、ってことですね、はい、でじゃあ無料だったらいいのか、これはダメなんです。あのこの間ですね、美容師の資格の中で管理美容という資格があるんです。これ衛生の、それこそ資格講習会なんですけども、その中でねあのやっぱり書いてあったのが、業っていうのは繰り返し何かを行うことだから、お客様から料金をいただいてようがいただいてなかろうが繰り返しすることしちゃいけないんですよ、その資格を持って はいはい、いなかったら、はい、ということはまつげエクステをちょちょいのちょいってワンデレッスンとかで35万くらい払って取ったとしますよね、はいはいはい、でもやったらいかんのですよこれは。あのお客様、うん、じゃあ友達とかでもそれはやってはいけない、うん、例えば美容師免許を持っていたとしてもその美容所でないとその業は行ってはいけないということになります、はいはい、じゃあエステは、レンタルサロンってのでよかったなと思うことってあります。あそれまでレンタルサロンを使おうとするまでは別に、まあ、保険って大事だと思ってたんですけど、うん、そこまでこの深く保険について知らなかったので先生に教えてもらって保険もちゃんと入れて、しかももし何かちょっとわからないこととかあっても先生にちょっと確認したりすることができるので、独立する前の自分のこのステップアップとして、まあ、これは絶対必要だったなって思います。ですよね、はい、なんかベッドを買ってお家でって、割とあの国家資格じゃないし、うん、誰でもやっていいわけじゃないっていう認識の中でエステを、うん、あの美容の開業に選ばれる方って多いと思うんですよ、はいはい、でもその意識が嫌じゃないって思います、うん、私はあの一生懸命お客様を、担当させていただくにあたり絶対あの必要なこととか、うん、あの上手くなる技術とかそんなことよりもね、うんまあ、もちろんそれも大事ですけど、はい、危険な行為とかね、うん、そういうの絶対してほしくないし、うん、衛生とかこう感染症とか、ねはいはい、そういうのも嫌じゃないですか、はい、きちんと消毒してるんだろうかとかね、うん、そういった部分をやっぱ重視してもらいたいかなっていうふうに思います、うんはい、あとやっぱりねちょっとねこうなんかいらっしゃいませってアロマの香りでこのやってるのにこっちからサンマの匂いとかしてきたら嫌だ
どうなのよそれっていうね、巨様かみたいな、そうそう、巨様なのねとかね、それもちょっとどうかと思うし、ね、あの一回私もそういうねサロンに行ってとっても上手な先生だったんですけど、はいはい、あのねちょっとご主人のねくしゃみがねくしゃみが現実にね戻されちゃってねっていうのはありました。そうですね、うん、エステ行くって現実からちょっと離れたい気持ちもありますもんね。そうそうそう、それはありますね。くしゃみとか、あの子供さんの泣き声がしちゃったとかね、はい、あの、はい、そういうのもその子供が嫌いとか、あなたの旦那さんが嫌いとかそういうことじゃなくてね、そうですよね、あのやっぱりお金をいただく以上それが高い安いに関わらず、あのお仕事なのでねっていうところもありますよ ね、はい、あとは、まあ、お家で多いのがネイルかな。あ、はいはいはい、ね、ネイルサロンとかもおうちサロンとかで多いですよね、はいはいはい、でもネイルほど私ものすごい上手な人とものすごいどうなのよって思うぐらいな、あの差がある仕事ってないと思う。ああ、そうですね、うん、お客様の話を聞いても、はいはい、もう本当にね頭がに来るのを通り越してもう嫌だっていうぐらいな人もいると。で現に私もいました。へえ、うん、っていう、はいはい、まあ確かにね資格がなくてもできちゃうんですよ、道具があれば。おお、そうなんですね、うん、でほらこうやって手だけこうやって出せばいいわけだから、はいはいはい、テーブル1個でできちゃうっていうのもあるしね、まあ、言っちゃえば別にそこ あの海浜公園の中にテーブル広げてこうやっていらっしゃいってねやっても別にできちゃうわけで、ちょっと砂が入るかもしれないけどね。あ、そうなんですね、やろうと思えばですよ。はいはいはい、できちゃうじゃないですか、ベッドもいらないしね。でだけどものすごくやっぱり上手な方っていうのはもうねため息をこう自分の爪ではーってもう惚れ惚れしちゃうみたいな人もいるし、はいはい、もうこの手をぶん殴ってやろうかっていうぐらいの方もいて、でもネイリストはネイリストですからね。あ、そうですね、はい、まあ、自分が今日から私はネイリストってやっぱネイリストだっていう、まあ、これはエステシアンも言っちゃえばそうなんですけども、はいはいはい、お客様にはその本物を選ぶ目とか、こういうところは嫌だろうっていうの中で、ここは行かない方がいいよっていうのなんかあります？ここは行かない方がいい、私だったら行かないよみたいな。あ、でも電話の受け答えって大事じゃないですか、はいはい、もう最初で嫌だなって思います。え、例えばどんな感じですか？はいとかですか？そんなとこはないですね。そんなとこはない、うん、なんかすぐタメ口になって来られるとちょっと嫌ですね。あ、いきなりですか？はい、会ったこともないのに、はい、私友達じゃないんだけど、ね、はいはい、本当にそう思います。ありますね、ありますね。なんかまあ、これは言っていいのか分からないですけど、まあ、うちのお店ですらありましたね。え、ちょっとなんか忙しいっていうのが、はいはい、あのこのスタッフの忙し感が電話に出ちゃって、あとっても大変だよっていう自覚症状があってかなかったか分からないですけど、なんかこう感じますよね、顔が見えないから。あ、そうですね、余計に、はい、それダメですよね。ダメですね、ダメですね。ちょっと私たちも気をつけなくちゃいけないですね。電話は、はい、そうですよね。そうですね、はい、でもこうやってる最中だからね、それ気持ちは分かるんですけどね、お客様も待たせてしまうしね。あと何かありますか、こう実力的なこととかでは。実力的なことですか、まあ、でも衛生のことも気になりますね、はい、これって今手拭いてやってくれてるのかなっていうのもあります。ありますね、はいはいはい、はい、なんか意味もなくものすごい高いところってどうなんでしょうね。あ、そうですね、なんかあの私からするととっても高いところで、あ、技術もいいのかなって思ってしまうんですけど、うんうんうん、でもんっていう時もありますね。ありますよね、はい、あのこれはスクールの方でもそうで、あのワンデイレッスンで3時間なのになんで30何万とかするんだろうみたいなのが、はいはいはい、あのでも違うんですよね、やっぱ学ぶ方はそれでディプロマがもらえるからって思ってこう信じちゃったりとかしますよね。しますします。でほとんど私存じ上げない資格なんですけどね。それ聞いてびっくりしました。はい、なんだこれっていうのがとっても多いんですよ。いっぱいありますよね、資格って。いっぱいあります、はい、すごいのありますよね。
結構認定って書いてありますよね。はい、そんな書いてありますね。はい、どこの認定なんだかわかんないですけどね。ありますあります。で、そうするとなんかちょっと安心しちゃうのかな。そうですね、安心、はい、なんかこの雑誌に載ってるのでもうその時点で安心してます。随分昭和ですね。こっちが認めてるなら大丈夫だろうみたいな。いや、私先ほどもちょっと言いましたけど、はいはい、すごい人は私すごいよって言わないですよ。あ、そうですね、そこそこのやっぱりそれなりの料金ですし、あのなんかあの美容業界に限らず、うん、ちゃんとした公認の資格ってあの昔から代々あるような資格って、うん、受験料とかもちゃんとしてません？そんなに高くないでしょ。そうですね、認定の時も全然高くなかったです。そうですよね、はい、まあ、あのエステで言うならばやっぱり認定エステさんとかが今は一定の、うん、まあ、だからすごく上手とかではなくて、うん、エステさんとしての、まあ、最低 の、 あの、うん、カリキュラムは受講してできるよ、うん、知識もあるよっていうのが認定エステさんのレベルじゃないですか、うん、はいはい、でそれ以下の人とかにはやってほしくないかなって思う。そうですね、わかんないエステのなんか資格いっぱいあるんですもん。 ありますね、うん、オリジナルな感じなのかね。いっぱいあるんですもん。私も信じてました。はい、あのお金出せば広告って掲載できちゃうし、それでもいいっていう人はそれでいいんですけど、はいはい、異様に高すぎるとか、だから何みたいなのはちょっとやっぱ考えた方がいいのかなって思いますけどね。いろんなこのなんか資格とかディプロマがあればいいと思ってたんですけどね、うん、それはちょっとどうかなって思います、うん、そのサロン選びにしても、うん、学校選びにしてもですね、うん、あのちゃんと見きもう消費者学校を見極めるっていう、ですごいことしてくれるよりも安全、それから衛生とかが一番なのかな、はいはい、それがお客様を接客するってことなのかなっていうふうに思いますね。はい、さてですね、ちょっとお話変わりますけど、リスラジのなんかアプリが、はい、はい、できたということで、これスマホとかでリスラジって検索すればいいんですよね。検索していただくとどちらからでもこの放送が聞ける、聞いていただけるということで、はい、皆さんあのぜひですねリスラジで検索をしていただきまして、アプリ取って毎週聞いていただきたいなというふうに思います、はいはい、じゃあちょっぴりなんか流してもらいましょうか。はい。じゃあ何か一曲流していただこうかな。で、ワンコーラスぐらい。じゃあワンコーラス流してもらって、コマーシャルもしてもらって。はい。はい。流れるかちょっとわかんないんですけど。聞いてください。ボディエステ、ジェルネイルなどなど、トータルで美容を学ぶなら秋トータルビューティースクール。美容師免許もバックアップ、秋トータルビューティースクールで検索。秋トータルビューティースクール。
まつげエクステ、フェイシャル、ボディエステ、ジェルネイルなどなど、トータルで美容を学ぶなら秋トータルビューティースクール。美容師免許もバックアップ、秋トータルビューティースクールで検索。ピピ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 ヒルズ通りからこんにちは。ピピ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 なんくるないさでほら行こう。きのワンワンきのワンワン、うん、FM きのワン。はい、続きましてですね、私実はですねもう1週間ぐらい咳が止まらないで、はい、病院に行きまして、はいはい、もうね、咳でね眠れないっていう日が続きまして、はいはい、大変でした。風邪だったのか今となってはわからないという。熱は出なかったんですか？出ないんですよね。でも咳がすごくてもう、はい、もう肺が出てきちゃうからったぐらい大変でした ね、はいはい、ね、なんか風邪とか流行ってますか？私もとっても前なんですけど2週間3週間ずっと咳してたんですけど、あばら骨が痛くなったんですよ。先生危ないですよ、なんか咳でも軽くひび入るみたいです。お年寄りみたいな私本当に入りました、びっくりしました。何もできないですもん、はい、なんかここ結構すぐ行っちゃうみたいですよね。行っちゃうみたいです。しかも今なんか沖縄でもインフルエンザ、なんか沖縄って、はい、毎年毎年インフルエンザ流行ってますよね。ですね。なんで暖かい感じするのにジメジメしてるといなさそうですけどね。なんででしょうね。はい、なんか必ず毎年先生気をつけてくださいねとか LINE いただいたりとかするんですけど、はい、そんなになんで毎年流行るのっていう感じなんですけど、ね、もうなんかちょいちょいいるみたいです。あれかな、いろんなとこが持ってきちゃうのかな。あ、皆さんからですか？なんて 空港からとかですかね。基地の中からとか、あ、分かんないですけど、不例が多いからですかね。分かんないですけどね、なんかナイチュルにはあったかいしっていう。あ、そうですね。でもそれなりに寒いんだけどね。ここですか？寒くないですか？それ今は別にいい感じですけど、はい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 、それなりに1月2月って寒くないですか？いや、なんかこの向こうの都会の方がもっと寒そうです。あ、はい、一応寒いんですけど、はい、寒いって言ったら申し訳ない感じ、はい、なんかいたらいたらで、まあ、ちょっと寒いかななんては思うんですけど、まあ、もちろん雪とか、ね、降るほどじゃないですけど、はいはい、あ、風がちょっと寒いかもなんて。だってじゃないと365日常夏だと思ってますからみんな私泳ごうとか始めたんですかね。いやダメですよで泳いでもらうじゃないかと逆にどうぞどうぞ泳いでみてくださいみたいなね思いますけどね。でもちょっと足とかつけてみようかななんては思いますけど。でも10月まではなんとか頑張ればいけますかね、泳げますかね。誰と戦ってんのかよく分からないです先生無理しない方がいいですね。無理しない方がいい、もう終わった方がいいですね戦わなくてですねもういいと思いますねスキューバーとかやる人だったらねいいんですけどね。あ、いいですね。私潜れないのでね。宮古とか綺麗みたいですね。はい、いいですよね。はい、ではさてさて、もうそろそろお時間も近くなってまいりましたので、はい、サロンの方から何か告知がお客様にあれば、はい、ぜひお話しいただいて。一応毎月プレゼントを、あ、今月もいただけちゃうんですね。はい、はい、もう今月は10名様に。すごいじゃないですか。はい、プレマッサージの方を10分延長で、はい、プレマッサージを、はい、きっちりこう全身足の裏から頭までほぐした後に、はい、ボディの方にアロマだったりそのままオイルだったりとかお体に合わせて施術させていただきたいなと思っています。これ直接あれですね、私たちの美婚シャツのツイッターで今までつぶやいていただいてたんですけど、あれじゃないですか、ベルママンさんの、ブログに、はい、直接メッセージをいただいた方が分かりやすいんじゃないですか。はいはい、そうですね。TW ブログをなさっていらっしゃる、はいはい、ということで TW ブログの方から、ベルママンで
検索していただければ、はい、お願いします。でこれのその方が直接いいですよね、はい、プレマッサージ私もあの毎月、まあ、ちょっとね今月は日程が合わなくてあれだったんですけども、はい、あのマッサージしていただいてますけど、とっても気持ちいいです。あのほぐれますし、あとねダイエットしてる方とかいいと思うんですね。あ、そうですね、うん、はい、ただその後こちらを見て歩いてもらうと言うとなおいいかと考えないといけないですねそうですね、あのマッサージとってもいいと思います。あ、よかったです。はい、はい、ぜひ皆さん体験していただきたいと思います。はい、はい、あの最近のどうですか、なんか情報でこんなの評判いいよとか、これがこれからほら秋じゃないですか、秋冬に向けてこんなご家庭でのお手入れとか、あとはあのおすすめのトリートメントとかがあれば、ちょっとなんかこんなことした方がいいよって乾燥し始めるからとか。あ、そうですね、でも私結構乾燥もするんですけど、はい、足元とかが結構冷えてくるので、はい、うん、お家では足湯とかもやったりとかするといいと思います。はい、足湯ですね、はいはいはい、かしこまりました。はい、あっという間ですね、はい、もう終わりの音楽だ今日なんかあっという間でした。あっという間ですね、はい、はい、リスラジ皆さん、あのもちろんねユーストリームも配信していただいてるんですけども、はい、FM ギノマンさんの方で、でもこのリスラジ撮っていただくとね、ちょっと私もアプリ撮ってみようかななんて思いました。はい、ぜひスクールの生徒さんね、アキトータルビューティースクールの生徒さんとかも、はい、アプリ撮っていただきたいかなって、はいはい、早速ブログでも書いてみましょうね、はい、はい、ということであっという間のまた今月も30分でした、来週も月曜日ですね、はいはい、月曜の夜8時生放送でお伝えしたいと思います。ビコンシャスパラダイスでした。また聞いてね、バイバイ、バイバイ。